はい、ご視聴ありがとうございます。ドストエフスキー作、ノボリショム役、虐げられし人々、連続編集、その第12回、第3部、第5章からです。その22。なぜです？なぜあの人は死んだのです？としばらくして彼女は深い深い悲しみを表にたたえて尋ねながらちらと私の顔を見て急にまた目を伏せてしまった。あの人というのは誰のことだ？あの人だわ。若い愛病の本の中にある人よ。あれは仕方がないさ。会わなければならなかったんだから。ちっともそんなことはないわ。と彼女はほとんどささやくほどの声だったが、なんだか不意につっけんどに腹立たしそうに答えて小さな唇を膨らして一層しつこく床の上をじっと見つめていた。二人はまたしばらく黙っていた。それからあの娘は二人の人ね、娘と年寄りの人ね、と彼女はひどく力を込めて私の袖をいじりいじりささやいた。あの二人は一緒に暮らすんじゃなくって、そして貧乏しないんでしょうか？違うよネルリ。あの人は遠方に行ってしまうんだよ。地主のところへお嫁に行くんだ。そうして老人は一人ぼっちになるんだ。私はこう答えるのがひどく残念だった。何かもっと慰めになることを言ってやることができないのが実に恨めしかった。ああ、そう。それは一体どうしたの？なんという人たちでしょう。私はもう読みたかないわ。こう言って彼女は腹立たしそうに私の手を突き放してくるりと私の方へ背を向けて、そして机のそばまで行くとそのまま顔を隅の方に向け目を地に落として突っ立った。彼女は顔を真っ赤にして何か恐ろしい筆づからででもあるかのように非常にせわしない息遣いをしていた。およしと言ったらネルリー、お前は怒ったのか？と私は彼女のそばへ寄った。それはみんな嘘のことじゃないか。書いてあることじゃないか。みんな作り事だよ。何をそんなに怒ることがあるんだ。お前は本当に感じやすい子だね。私怒っていないわ。と小さな声でおずおずと言って彼女はそのパッチリした愛に満ちた眼差しを私に向けたが、やがていきなり私の手にすがって私の胸に顔を押し付けてどうしたことかわっと泣き出した。が同時に笑い出した。泣いたり笑ったりそれが一緒だった。私もおかしくなった。そしてなんだか心地よくなった。けれども彼女はどうにもこうにも私に顔を見せようとはしなかった。私が自分の肩から彼女の顔を引き離しかけると、彼女は嫌が上にもしっかり取りすがって一段と激しく笑い転げた。やがてこの集団の輪も終わりを告げた。二人はお別れをして私は道を急いだ。ネルリはやっぱりまだ顔をぽっと赤くしながら何やらまだひどく恥じらいながら小さな星のようなキラキラする目をして私の後を追って階段のところまで駆け出してきて、なるだけ早く帰ってくれと頼んだ。私は夕飯までには間違いなく帰ってくる。そしてできることならもっと早く帰るという約束をした。最初私は老人夫婦のところへ行った。二人ともブラブラしていた。おばあさんは全くの病人だった。おじいさんは書斎に閉じこもっていた。彼は私の来たのに気がついていたが、いつもの例で私とおばあさんといい加減話を済ましてしまうまで15分間くらい経たないでは決して出てこなかった。私はおばあさんをひどく心配させたくないので、できうる限り夕べのことを和らげはしたけれど隠さず話をした。ところが案外だった。おばあさんは悲しんだことは悲しんだが、格別驚きもせずに夕べの破綻の一部始終を聞いていた。私もそう思っていましたよ、とおばあさんは言った。あれからあなたがお帰りになると私はしばらく考えていました。そしてそれはあんまり良すぎた話だと思いましたよ。私たちが神様にそれほどのお情けをいただけるわけがないんですもの。それにあの公爵といったらひどい恥知らずです。あんなものからいいことを望もうなんて、それがそもそもの間違いです。冗談事じゃない。私たちの懐から1万ルーブリただ取りしようとしている。たった一つ残ったパンの一切れまで取り上げようとしている。イフメニエフ大々の持ち村まで叩き売らせようとしている。
だけどナターシャはものが分かってて利口ですよ。あんな男のことを真に受ける娘じゃありません。それからあなたはご存知ですか？と彼女は声を潜めて話し続けた。どうしたらいいんだか、うちのおじいさんですね。まるっきりこの結婚が不承知なんですよ。俺は嫌だ、こうなんですもの。私は初めのうちは例の偏屈だとばかり思ってましたが、心からなのですよ。いよいよの時になったら可愛い娘はどうなることでしょう。あの人はその時娘はまるで感動してしまうかもしれませんよ。それで有吉さん、あの人は一体どうしました？長い間まだ彼女は私にいろんなことを聞いて、いつもの癖で私の答えがあるごとにため息をついたり嘆いたりしていた。大体において私は彼女がこの節何やらすっかり度を失っていることを認めた。あらゆる噂は彼女を戦慄させた。ナターシャについての心配は彼女の心も健康も損ねてしまったのだ。老人は寝巻きを着て上靴を突っかけて入ってきた。彼は熱が起こったと言って訴えていたけれど、優しげに妻の顔を見て、私が二人のところにいる間、まるで乳母のように彼女について気をもんでいた。始終彼女の感触を伺って彼女の前ではひどく怯えているほどであった。彼の眼差しには言い知れぬ優しさがあふれていた。彼は彼女の病気にひどく驚いていた。もし彼女を亡くするようなことがあったら、一生中の全てのものをなくするのだと感じたのだ。私は二人のところに1時間以上も座っていた。おいとまをすると、老人は私について玄関まで出てきてネルリの話を始めた。彼は娘の代わりにネルリを自分の家に引き取る真面目な考えを持っていた。彼は私にどうしたらおじいさんを納得させることができるかとその相談をした。ひどく身を入れてネルリのことを私に尋ね、もしや私が彼女について何か新しいことを聞いてはいないかと尋ねた。私は大急ぎにかいつまんで話した。私の話は彼に感動を引き起こした。俺たちはこのことについてはもっと相談をしなくちゃならない。それまではけれども、なんだ、俺が自分でお前の家へ行くよ。きっと体が元になりさえすれば、その時すっかり決めてしまう。と彼は決心したようにこう言った。きっちり12時に私はマスロボーイフのところに行った。ところが私が入っていくと、第一に出くわしたものが公爵だったのでひどくびっくりした。彼はちょうど玄関で街灯を着ていた。マスロボーイフはそそくさそれを手伝って彼にステッキを取ってやった。彼が公爵と近づきだということはいつか彼から聞いたことはあったが、それでもここで出くわそうとはひどく案外だった。公爵も私を見ていささかうろたえ気味であった。おや、あなたですね。と公爵はちとど外れたほどの熱心を込めて叫んだ。これは不思議なところでお目にかかりました。ですが私はたった今マツロボーヨフさんからあなたがお近づきでいらっしゃるということを承ったばかりなんです。どうも愉快ですな。あなたにお目にかかって大変愉快です。私はあなたにお目にかかりたいと思っていたところなのです。いずれ都合がつき次第お宅へ伺うつもりでいます。あなたは許してくださるでしょうね。実はあなたにお願いがあるのでご尽力が願いたいのです。私たちが今どういう関係になっているか一つあなたに解いてもらいたいのです。今私が昨日のことについてご相談申していることは分かっていらっしゃるでしょうね。あなたはあそこでは友達付き合いでいらっしゃる。あなたはこのことの一切の成り行きを見ていらっしゃる。あなたはあそこで勢力を持っていらっしゃる。ひどく残念です。今あなたとどうすることもできません。用事があるもんですから。だが2、3日のうちには、いやひょっとしたらもっと早く私はあなたをお尋ねしようと思います。今彼は私の手を強すぎるほど握ってマスロボーイフに目くませして出て行った。さあ僕に言ってくれたまえ頼むからと私は部屋へ入りながら話し始めた。今君に何も言っちゃいられないんだとマスロボーイフは慌てて帽子を掴んで玄関の方へ歩みを移しながら言った。用事があるんだ。僕自身で駆け出さなくちゃならん。遅れた。だって君が自分で12時と書いたんじゃないか。なんだって？なんと書いてあったって？昨日は君に手紙をやったし、今日は俺が手紙をもらったし、なんだか頭がむしゃくしゃしてしまった。何にしても大変な用事なんだ。向こうでは俺を待っているんだ。頼む、許してくればにゃ。俺は訳もなく君を心配させたんだ。君の腹の癒えるようにブツなり蹴るなり、どうにでもしたまえ。腹いせがしたいならさあぶってくれ。ただ頼むから早くしてくれ。邪魔をするな。用事だ。待ってるんだ。何も俺は君を撃つことなんかないじゃないか。用事があるのなら急いで行きたまえよ。大
前になっていつどんな用事があるかわからないんだから。ただ、よせよ、そのただはいけないんだよ。と彼は玄関に飛び出て街灯を引っ掛けながら私を遮った。彼について私も街灯を切らした。俺は君に用事があるんだ。大変大切なようなんだ。そのことで俺は君を呼んだのだ。直接君に関係しているんだ。君の利害にさ。でも今は1分間かそこらで話してしまうわけにはいかないんだから君、約束したまえ。今日きっちり7時に俺の家に来ると。それより早くもなく遅くもなくきっと家にいるよ。今日はと私はためらいながら言った。それは来てもいいことはいいけれど、来いよ。そして今晩行こうと思ったところへはこれから行くさ。そして晩は俺のところへ来たまえ。いいかい。というのはね、ワーニャ、俺がどんなことを君に知らすか想像もできまい。いいよ、承知した。一体なんだろうね。君は確かに僕の好奇心を煽ったよ。いつの間にか二人は門を出て往来に立っていた。本当に来るかねと彼はしつこく念を押した。来ると言ったら来るよ。いけない、はっきり約束しろよ。おかしな人だね。そら約束した。結構、それでこそ君だ。君はどっちへ行く？こちらへ。と私は右の方を指さしてみせた。そうかい、俺はこちらだ。と彼は左を指さした。では失敬、ワーニャ、忘れるな、7時だぞ。変だな。私は彼の後ろを見送りながらこう思った。晩に私はナターシャのところへ行きたかったのであるが、今マスロボーエフと約束したので、これから彼女のところへ行くことに思案を変えた。今行けばアリョーシャに会うだろうと思っていたが、案の定彼は来ていた。そして私が入っていくとひどく喜んだ。彼は大変可愛らしかった。ナターシャには普段より優しかった。それに私が来たので一段と晴れ晴れしくなった。ナターシャは強いて愉快らしい顔をしてはいたけれど、いかにもそれが耐えきれないようであった。やつれた青い顔をしていた。夕べ寝つかれなかったのであろう。アリョーシャには愛想よくしていたが、どこやら無理なところがあった。アリョーシャはよく語り、よく話した。彼女の気を引き立てて笑いそうもない、ともすれば結ばれがちな彼女の唇を晴れやかににっこりさせようとしていたが、母ちゃんや父の話は目に立つほど避けていた。大方昨日の仲裁の試みが思うようにいかなかったのであろう。あのね、あの人恐ろしく私のところから出て行きたがっているよ。アリョーシャがちょっとの間マウラに何か言いつけに出ていくと、ナターシャはこう私に早口でささやいた。それでいて私は分かっているのよ。でも私自分ではあの人に出て行けとは言えないわ。そうすればあの人はきっとわざと出ていかないでしょうから。だけどこうしていてはあの人が退屈して、そのために私にすっかり会えてしまいはしないでしょうか。それが私は何よりも心配ですわ。どうしたらいいでしょうね。一体あなた方は自分で自分を苦しめるようなことをしているんですね。そして二人とも何という疑い深い人たちでしょう。お互いに心を探り合っているんですね。淡白に口に出して言えばそれまでじゃありませんか。こんな風だとそれこそアリョーシャは本当に退屈するかもしれませんよ。ではどうしたら？ナターシャは驚いた。お待ち、私がいいようにしてあげるから。こう言って私は泥になった片方の上靴をマウラに洗ってもらうという口実で台所へ出て行った。気をつけてくださいよ、ワーニャさん。と彼女は私に後ろから声をかけた。私がマウラのところへ入ると、アリョーシャは私を待ちも受けてでもいたようにすぐさま私の方へ飛んできた。ワーニャさん、私は本当に困ってしまいました。どうしたらいいんでしょうね。私は今日、それも今なんです。母ちゃんのところへ行くってもう昨日から約束しているんですよ。それを私は売っちゃるわけにいかないのです。私はもちろんナターシャを愛しています。自分でもどのくらい愛しているかわからないくらいです。飛べといえば火の中へでも飛び込みます。でもあなただってそうでしょう。あそこをまるっきり売っちゃるなんかそれはできないことです。言ったらいいでしょう。だってナターシャはどうします？そうしたらあの人を心配させるでしょう。バーニャさん、何とかして助けてくださいよ。おいでになる方がいいと思うね。君はあの人がどんなに君を愛しているか知ってるでしょう。君があの人と一緒にいて退屈しているのも、君が無理にあの人のところにいるということもあの人にはすぐわかります。だから無理をしない方がいいでしょう。いらっしゃい。僕が君の都合のいいようにしてあげるから。ありがとう、アーニャさん。あなたは本当にご親切です。私たちは部屋に入った。ちょっと経つと私は彼に言った。ああ、僕は今君のお父さんに会いましたよ。どこで？
はびっくりして叫んだ。通りで偶然出会いました。お父さんは私とちょっとの間立ち止まって、また私と近づきになりたいとおっしゃっていました。そして君が今どこにいるか知っていないかとお尋ねでした。お父さんは大変君に会いたがっていらしたから何か話すことでもあるのでしょう。ではアリョーシャ、行ってらっしゃいよ。お父さんに会っていらっしゃいな。とナターシャは私の言ったことの意味を察して言葉を添えた。でも私どこでお父さんに会えるでしょう。お父さんはうちでしょうか。いいえ、そうそう、お父さんは何でも伯爵夫人のところへ行くとおっしゃいましたよ。なんだとアリョーシャはあどけなくこう言って悲しそうにナターシャの顔を見た。あら、アリョーシャ、どうしたんですとナターシャが言った。まあ、あなたは私を安心させるために母ちゃんさんとの交際を本当によしきでいらっしゃるの？だってそれはあんまり子供らしいことよ。第一そんなことはできないことだわ。それからそんなことをしては母ちゃんさんにすまないことよ。お二人は親友ですもの。そんなにわけもなく関係が断たれるものじゃないわ。それに私が嫉妬でもしていると思っていらっしゃるんなら、それは全く私を侮辱しているというものよ。いらっしゃいよ、すぐいらっしゃい。私があなたに頼むわ。そしたらあなたのお父さんだってご安心なすってよ。ナターシャ、お前は本当に天使だ。私はお前の小指にも当たらない。アリョーシャは歓喜やら後悔やらで叫んだ。お前がそれほど人が良いのに、私は本当のことを言っちまうとね、こうなんだ。たった今台所でワーニャさんにここを出られるようにしてくださいって私が頼んだのだ。だからこれはみんなワーニャさんの作り事なんだ。でも私を悪く思ってはいけないよ、ナターシャ。私は悪気があったのじゃないから。かえってお前を世界中の何者にも増して1000倍も万倍も愛していればこそこんなことを考え出したんだ。つまり母ちゃんにみんな打ち明けてしまって、今の私たちの境遇や夕べあったことをみんなすっかり話してしまおうと思ったのさ。あの人は何か私たちの救いになるいい分別を出してくれるよ。あの人は私たちに一心を打ち込んでいるんだ。いいから行っていらっしゃいよとナターシャは微笑みながら答えた。それからね、お聞きなさい。私も母ちゃんとお近づきになりたいと思っているのよ。どうかしてそう取り計らっていただけて。アリョーシャの喜びは例えようもなかった。彼は得たり賢して、どんなにして近づきになれるか自分の考えを夢中で話し出した。彼の考えによると、それは何よりも造作ないことであった。母ちゃんがうまい分別をつけてくれるのである。彼は自分の考えを熱心に夢中に述べ立てた。そして彼は今日すぐ3時間も経てば返答を持ってきて、晩はナターシャのところで過ごすと約束した。本当に来てくだすってとナターシャは彼を送り出しながら尋ねた。まさかお前は疑っちゃいないだろう。ではさようならナターシャ、さようなら、さようならワーニャさん。どうしましょう。私はあなたをついワーニャさんと呼んでしまいましたね。お聞きなさい、イワンさん。私はあなたを愛しています。なのに何だって私たちは君僕と呼び合っていないのでしょう。これからは君僕と呼び合いましょうね。君僕と呼び合いましょう。それはありがたい。だって僕はそのことを100遍も考えたことがあるんですよ。でもやっぱりあなたに言いにくかったのです。ほら、またあなたと言ったでしょう。どうも君と言って話しかけることは大変難しいことなんですからね。トルストイの小説のどこかにそのことを大変うまく書いてあったと思いますよ。2人でお互いに君僕と呼び合おうと約束したくせに、どうもそれができないんですよ。そしてその代名詞のつく文句を使わないようにとしているんです。ナターシャ、いつか2人で幼年時代少年時代を読もうね。実にいいよ。さあもう出かけたらいいでしょとナターシャは笑いながら彼を追い立てた。もう嬉しくって喋り散らしているんだもの。さようなら、2時間したらここへ来るよ。彼は彼女の腕に接吻して急いで出て行った。早いですからね、ワーニャさんと彼女はささやいて涙を流した。私はまた2時間ばかり彼女と一緒に話し込んで、彼女を慰めたり説得したりした。彼女の身の上を思うことに私はやるせない思いがした。私は彼女が気がかりでならなかった。けれどもどうしようもなかった。私にはアリョーシャが不思議でならなかった。彼は以前よりも一層彼女を愛していた。あるいは後悔やら感謝やらでより強くより激しいのかもしれない。
けれどもそれと同時に新しい愛がしっかりと彼の心に救ってしまった。それが一体しまいにはどうなるのであろう。先はまるで真っ暗である。私自身も今ではその母ちゃんに会ってみたいような好奇心がひどく強くなった。で、私は再びナターシャに向かって母ちゃんと近づきになることを誓った。別れ際になってナターシャは気が晴れ晴れしたようであった。いろんな話の中にも私はネルリのこと、マスロボエフのこと、ブブーノワのこと、マスロボエフの家で公爵と会ったこと、7時の面会の約束のことなどすっかり彼女に話した。すべてがひどく彼女の興味を引いた。老人夫婦のことについては彼女に少ししか話さなかった。が、老人が訪ねてきたことは時の来るまで黙っていた。老人と公爵との間に仮定された決闘の話はきっと彼女を驚かすに違いなかった。話の中で公爵とマスロボエフとの交際、それから公爵が非常に私と近づきになりたがっていること、これらは目下の成り行きでかなり説明がつくにはついたにしても、この2件は彼女にも大変不思議に思われたのであった。3時頃私は家に帰ってきた。ネルリは例の晴れ晴れした顔で私を迎えた。6、きっちり晩の7時には私はマスロボエフの家にいた。彼は大きな叫び声とともに両手を広く広げて私を迎え入れた。言うまでもなく彼はほろ酔い機嫌であった。けれどもたった一人の私の接待にその仰々しい準備がまず私を呆れさせてしまった。私を待っていたことは一目で分かった。品のいい赤金のサモワールは立派な高貴なテーブル掛けのかかった円卓の上で盛んにたぎり立っている。茶器は針や銀や陶器やできらびやかに輝いている。また別な前のに劣らぬ立派なテーブル掛けのかかったテーブルの上には大胆に盛り上げて上等なビスケット、水気のあるのと乾いたのと2種のキエフジャム、マルメロ、砂糖菓子、ゼリー、フランスジャム、みかんにリンゴ、くるみが 3,4 種。こう並べ立てたところはまるで水菓子屋が店を広げたようであった。雪白の布のかかった第3のテーブルの上には雑多な酒魚が並べてある。鮭の子、乾麺、鶏、いぶしハム、魚肉などで、それから緑色、ルビー色、褐色、黄金色といろんな種類の美しい色をしたウォッカの入った立派な刻み針の瓶の列が並んでいた。最後に同じく白いテーブル掛けのかかった小テーブルの上にはシャンペンが2瓶ある。長椅子の前のテーブルには瓶が3本オリニオ菓子に立っている。これはソテルンとラフイットとコニャックでエリセーフ製の上等品であった。ちゃぶ台の向こうにはアレキサンドラが控えていて、普通の身なりだがよほど衣装を凝らしたらしく飾り立てて出来はよくできていた。彼女はそれがよく似合っていることを自信していたので、ありあり自慢の色が見えていた。彼女は私を迎えながらいくらかもったいぶった調子で立ち上がった。満足と喜悦の色が彼女の小さな晴れ晴れした顔に輝いていた。マスロボエフは美しいシナ風の上靴をひっつっかけて高価な部屋着に新しい派手なシャツといういでたちであった。彼の上シャツには流行のボタンがくっつけられるところにはどこへでもやたらにくっつけてあった。髪はきれいに櫛が入って油をつけハイカラに横分けにしてあった。私はひどくあっけに取られて部屋の真ん中に突っ立ったまま口を開いてマスロボエフの顔とそれから満足が高じて有頂天になっているアレキサンドラの顔を見比べていた。一体なんだね、マスロボエフ君、今日は君の家のお客人でもあるのかいと私はとうとう少し心配になってこう叫んだ。いいえ、君一人なんだよと彼はもったいぶって答えた。ではこれは一体どうしたというんだと私は例の趣向を指さして、これでは一連隊が養えるぜ。たらふく飲むのさ。そう肝心なことを忘れていた。これから大いに飲むのだとマスロボエフは付け加えた。でこれはみんな俺一人のためなのかい？それからアレキサンドラのためにさ。こうして並べ立てないでは彼女のお気に召せないんだ。また始まった。私もう知ってますよと顔を赤くしてアレキサンドラは叫んだが、ちっともその満足らしい様子は失わなかった。
お客様を十分にお取り持ちできないとすぐ私が悪いのとこうなんですもの。朝のうちからだよ君、分かったかい？朝のうちからなんだ。君が晩に来るということを聞くと大変な慌て方なんだ。それはもうやきもきして。それはまるっきり嘘なんです。ちっとも朝のうちからではありません。夕べからです。あなたは夕べお帰りになるとすぐ私に一晩中お客があるとおっしゃったわ。それはお前の聞き違いだよ。ちっとも聞き違いじゃありません。そうだったんですよ。私は決して嘘偽りは申しません。ですがなぜお客に来てもらえないんでしょう。家を持ってどのくらいになるか知らないけれど、お客ったら一人だって会ったことはないわ。でも家には何だって揃っています。時には人様もいらっしゃって、私たちが人並みに暮らしているところを見てくださってもいいわ。そして第一にお前が大層ご立派な主婦で気の利いた家政婦だということを見ていただきたいんだろう。とマスロボイフが付け加えていった。まあ見てくれ兄弟、俺は何だってこんなざまになったんだろう。オランダ風のシャツは着せる、ボタンはかけてくれる、それからシナ風の上靴、部屋着、髪は自分で解いてくれるし、油までつけてくれる。ベルガモットというやつだ。それから何やら得体の知れない香水を振りかけようとしたんだ。クレームブリュールとかなんとか言うんだ。そいつにはいくらなんだって我慢ができなくなったのだ。で反抗したのさ。兵士の権力を振り回して。何をおっしゃるんです。ベルガモットだなんて最上等のフランス香油ですよ。統制の模様入りの小壺に入っていたんですよ。とアレキサンドラはムッとして話を遮った。考えてみてくださいなイワンさん。芝居にも舞踏にもどこへだって出したことはないんですよ。そしてやたらと着物ばかりこしらえてくれます。ですが私はその着物を着てどうするというんでしょう。立派に着飾ってたった一人っきりで部屋の中をぐるぐる回りしているだけです。ついこの間やっとのことで頼み込んでもうお芝居見に行くばかりになったのでした。そして私がちょっとピンを止めようとして後ろを振り向くとどうでしょう。あの人と言ったらもう戸棚に飛びついているんです。そしてもう一杯と言っているうちにぐでんぐでんになってそのまま座り込んでしまいましたよ。誰一人だって家にお客のあったことはありません。ただ毎朝のうちは用事でちょいちょい人は来ますけれど、そんな時は私は早速追い払われます。朗読その23。誰一人だって家にお客のあったことはありません。ただ毎朝のうちは用事でちょいちょい人は来ますけれど、そんな時は私は早速追い払われますの。家にはサモワールも一つや二つじゃありません。食器も揃ったのがあります。上等なコーヒー茶碗もあります。何もかも揃っています。みんなもらって持っています。食べ物だって方々からいただきます。買うものといってはお酒と初湯くらいなんです。そらここにあの通りお趣向がありましょう。鶏肉、ハムね。お菓子はあなたにと言って買ったのですよ。私たちがどんなに暮らしているか見ていただくだけでもいいんです。一年中私はこう思っていました。もしお客様があったら、本当のお客様があったら、私たちは何もかも一切並べ立ててご馳走しよう。そうすれば皆さんが褒めてくださって、またご自分からお気の向き次第いらっしゃるようになるに違いないとそう思っていました。だけど私がいくらバカだってあの人の髪にこういうなんか塗るものですか。あの人はそれほどの価値はありませんよ。汚いなりをして歩かせておけばちょうど似合うんです。ご覧なさい。どんな部屋着をあの人が着ているか。贈り物に買ったのですが、あれほどの部屋着を着て似合うんでしょうか。あの人と言ったら何より先に酔っ払うだけが能ですよ。ご覧なさい。お茶も入れないうちにきっとあなたにウォッカをおすすめしますから。ああ、そうか。そいつは向かっていた。バーニャ君、黄金色のと白金色のといっぱいあろう。それからな、その愉快になったところで他の飲み物に取り掛かるとしよう。きっとそうだろうと思っていましたわ。心配をしでないアレキサンドラ、お茶を飲むよ。コニャックを入れて、お前たちの健康のためにさ。ああ、やだと彼女は手を叩いて叫んだ。おとつい商人が持ってきてくれた6ルーフリもする極上のお茶をあの人はコニャックと一緒に飲もうと思っているんです。あんな人のことを聞いてちゃいけません。ヨハンさん、私はあなたに今継いであげますわ。どんなお茶だかご自分で召し上がればわかります。こう言って彼女はサモワールのそばでバタバタしだした。二人がこの一晩中私を引き止めておくつもりでいることは明らかだ。アレキサンドラは一年中お客を待っていて、
今やっと私を捕まえて鬱憤を晴らそうとしているのだ。私はまたそんなこととは思わなかった。お聞きよ、マスロボーエフ君、と私は座りながら言った。だって僕は君のところへお客に来たのではないじゃないか。僕は用事で来たんだ。君が自分で何か話すことがあるからと言って僕を呼んだのだ。いいさ、用事は用事じゃないか。友達の歓談はまた別だよ。よくはないよ。そんなつもりでいられちゃ甚だ困る。9時半になればおいとまするよ。用事があるんだから。僕は他に約束があるんだ。知らないよ。ちっとは察してくれたまえ。君は俺をどうしようと言うんだ。第一アレキサンドラを君はどうするんだい。あれの顔見たまえ。がっかりしてるぜ。彼女は何のために俺にベルガモットをつけたんだ。考えてみたまえ。君はみんな茶にしているんだ、マスロボーエフ君。僕はアレキサンドラさんにお誓いします。来週の金曜日にでもまた晩餐に伺いましょう。今夜は他に約束があるんだ。いや、僕はあるところへぜひとも行かなくてはならないという方が適当かもしれない。それよりか教えてやろうということを話してくれたまえ。本当にあなたは9時半までしかいてくださらなくて、とアレキサンドラは泣き出しそうにして私にその上等な茶の一杯を渡しながらおどおどした哀れっぽい声で叫んだ。心配をしてないアレキサンドラ、みんな嘘だよ、とマスロボーエフが言った。ワーニャ君は帰りはしないよ。冗談なんだ。だがそれより俺に聞かせてくれ、ワーニャ君。君は一体どこへやたらと出かけるんだ。どんな用事があるんだ。よかったら聞かせてくれ。だって君は毎日どこかへ駆け出してるじゃないか。仕事もしないで。それを聞いてどうするんだ。だがそれはいずれ後で話すこともあるさ。それはそうと僕は自分で君に留守だと言っておいたのに、昨日君は何だって僕のところへ来たのか。その訳を聞かせてくれたまえ。後で思い出したんだ。昨日は全く忘れていた。ある要件で実際君にちょいと相談がしたかったのだけれど、何よりもまずアレキサンドラを慰めずばなるまい。ある人があってそれが友人だと分かったのになんでって呼ばないんですと。こうなんだ。俺は40夜も君のために悩まされたのだよ。ベルガモットのために。俺は無論あの世では40の罪が許されるだろう。だが俺は思うんだ。たった一晩ぐらい親密に過ごされないはずはないと思うんだ。それで俺は一つ戦略を用いたんだ。何時もし来たらずんば我らの艦隊は全滅せんといった調子にさも大事件であるように書いておいたのさ。私は彼にこれから先はあんな人を驚かすようなことはせずに、それよりもこうならこうと率直に知らせてくれるように頼んだ。だが今度の説明は十分に満足のいくようなものではなかった。それならさっきはなぜ僕から逃げていったのだ、と私は尋ねた。さっきは実際用事があったんだ。こればかりは嘘もつかないよ。公爵とのようじゃないのか。ですがうちのお茶を気に召して、とアレキサンドラが蜜のような声で尋ねた。なるほど、彼女はもう5分間も私が彼らの茶を褒めるのを待ちも受けていたのだった。私は少しも気がつかずにいた。大変結構です、アレキサンドラさん。素敵なものです。私は今までこれほどのものを飲んだことはありませんよ。アレキサンドラは顔が赤くなったほど満足だった。そして私にまたもや急いでついてくれた。公爵、とマスロボーエフが叫んだ。あの公爵は兄弟、ひどい悪党だ。ひどい語りだ。俺は兄弟、君に言うが、自分も偽善者だけれど気恥ずかしいだけでもあいつに触りたくはない。がもうたくさんだ。俺にはあいつのことではこれ以上言うことはないんだ。僕はね、実はついでに君のあの公爵のことについても尋ねたいと思ってきたんだ。けれどもそれは後でいい。なぜ君は僕の留守に家のエレナに氷砂糖をやったり踊ってみせたりしたのだ。そしてどんなつもりか知らないが、よくも君は1時間半もあれと話し込んでいたね。エレナというのは11か12の小娘で、一時イワンさんのところへ置いてもらっているんだ。マスロボーエフは急にアレキサンドラの方へ振り向いて説明した。見ろワーニャ、見ろよ、と彼はアレキサンドラを指さして続けた。俺が見も知らない娘さんのところへ氷砂糖を持ち込んだということを聞くと、いきなりあの通り真っ赤になって、まるで俺たちが出し抜けにピストルでもぶっ放したように触れ上がったぜ。どうだあの目を見ろよ。まるでカンカン怒った炭のように光っているぜ。だが何でもないよアレキサンドラ。何にも隠し立てすることなんかないよ。臨機深くていらっしゃるんだからな。
俺が今あれに11人の小娘だと言わずにおいてみろ。俺はすぐさま飛んだ災難に遭うところだ。ベルガモットだって役に立たないだろうって。ベルガモットは今だって役に立ちません。こう言うとすぐアレキサンドラはひと飛びで茶卓の向こうから私たちの方へ飛んできて、マスロボエフが自分の頭を押さえる暇もなく、彼女は彼の頭髪を一握りひっつかんで手ひどく小突き回した。こうしてやる人が臨機深いなんてお客様の前で言うことはなりません。なりません。彼女は紅のように赤くなっていた。そして笑ってはいたが、マスロボエフにはかなり効いたようであった。平気で人様の前に自分の恥をさらけ出すんだもんと彼女は私の方へ向いて真面目に付け加えた。見てくれバーニャ、実に惨めなものだろう。これだからやむをえん。すぐさまおっかだとマスロボエフは頭髪を直しながらかけるようにして瓶の方へ手を出した。しかしアレキサンドラは彼の先に回ってテーブルのところへ駆け寄って自分でついでやって、その上に愛想よく彼の方を指先でつっついた。マスロボエフは誇らしげに目くばせをしてみせ、一つ舌打ちをして物々しくぐっと一杯あおった。氷砂糖のことはちょいと思い当たらないよと彼は私のそばのソファーに腰を下ろして話し出した。俺はおとつい酔っ払っていてそれを八百屋で買ったのだ。何のためだったか今でもわからないよ。あるいは我が国の商工業を維持するためだったかもしれない。よくは知らない。ただ覚えていることは、俺はその時ひどく酔っ払って往来を歩きながら泥濘の中にぶっ倒れた。そして自分の頭髪をかきむしりながらヤクザで何一つできないことを泣いた。俺は無論あの氷砂糖のことなんかすっかり忘れてしまった。それで昨日まで俺のポケットの中に残っていて、君の家のソファーに腰掛けた時に見つかったのだ。舞踏についてもやっぱりシラフじゃなかった。昨日は俺はしたたか酔っていた。ところが俺は酔っ払うといつも自分の運命に満足して時々踊り出すんだ。これでみんなだ。まだ家というなら、あの孤児は俺に哀れ思いをさせたのだ。それからもう一つ、この娘は俺と話をしたがらない。まるで怒ってでもいたようだった。だから俺は踊ったのだ。あの娘を喜ばしてやろうと思って、そして氷砂糖をご馳走したのだよ。だがあれから何か聞き出すためにファイルを使ったのじゃないかね。正直に白状したまえ。君は僕が留守のことを知っていて、二人きりで彼女と話して何か聞き出すために僕の家にわざと寄ったんじゃないのか。どうだ、君が彼女と1時間半も一緒に座っていたことも、彼女の死んだ母親を知っていると言って何かしきりに彼女に尋ねたこともみんな僕は知っているよ。マスロボエフは目をしばたたいて悪者らしくせせら笑いをした。だって悪い気でやったのじゃないじゃないかと彼は言った。そうじゃないよワーニャ、それはそうじゃない。たとえ君の言うようだとしても、なぜついでに物を尋ねては悪いのだろう。だがそれはそうじゃないんだ。いいかね。俺は今だいぶ酔ってはいるがな、このマスロボーヤが決して悪気で君を欺くようなことはしないと思いたまえ。悪気ではな。じゃあ悪気なしでは？悪気なしでも。だがそんなことはもうよして一杯飲もう。要件はそれからだ。要件は至極くだらないことだと彼は一杯煽ったところでこう続けた。あのブブーノはあの子を抑留する権利は少しもない。俺はみんな調べてきた。籍を入れたとかなんとかいう関係はちっともないんだ。母親があいつに少しばかり借りがあったんで、あいつはあの娘を取り上げていたんだ。いくらブブーノアが悪女だ悪魔だといったところで、要するに世間の女の霊に漏れぬバカ女だ。死んだ母親には立派な身元証明書がある。したがって何も陰暗いところはないんだから、エレナは君のところにいられる。それは一家を構えた慈悲深い人が真面目に引き取って教育してくれればそれに越したことはないけれど、しかしその間君の家にいる分には差し支えないよ。それは何でもない。俺が君にみんなうまく取り計らってやる。ブブーノアには指一本刺させることではない。死んだ母親については俺ははっきりしたことは何にも知らない。あの女は誰かのボケで、名字はザリツマンというんだ。そうだ、僕にネルリもそう言っていた。そうだ、これでみんなだ。さあ今度はワーニャと彼は何やら物々しそうに言った。君に一つちょっとした頼みがある。君はぜひ叶えてくれ。君は一体どんな用事があってどこへ行っているのか、毎日どこで暮らしているのか、俺にできるだけ詳しく話してくれ。俺はちょいちょい聞き込んでいることもあるが、とくと詳しく知る必要があるんだ。その物々しさに私はびっくりして少し心配になってきたほどであった。な
なんだ一体。君がそれを聞いてどうするんだ。ひどく物々しそうに聞くんだね。こうなんだわりゃ。無駄口は抜きにして、俺は実は君のために一肌脱いでやりたいんだ。分かったかい。俺が君を騙すつもりなら、俺はそんなにやかましく言わずとも君からいくらでも聞き出してみせるよ。ところが君は何か俺が君を騙してでもいると疑っている。さっきの氷砂糖のことにしてもさ、俺はちゃんと知っている。だがね、俺がこうして物々しく言ってるからには、自分のために計らっているのじゃなくて君のためなのじゃないか。だから君は疑わずに実際のところを、本当、真実を話してくれたまえ。というのはどんな助力なんだ。だがね、マスロボーエフ君、なぜ君は公爵のことについて何でもいいから僕に教えようとはしないのだ。僕は公爵のことがぜひ聞きたいのだ。それが僕にとっては何よりの助力なんだ。公爵のこと？なるほど、そうだろう。隠さず言うが、実は俺も公爵のことについて君に今聞き正しているんだ。どうして？こう言ったわけなんだ。俺はね、あいつが何か君の仕事の邪魔をしているらしいと睨んだのだ。あいつが俺に君のことをいろいろ聞き正していたからさ。どうしてあいつが俺と君と友達なことを知ったのか、それは君の知ったことじゃない。ただ大事なことは君、あの公爵に警戒しろよ。あいつはユダのような反逆者で、それよりもまだ悪いやつだ。だから俺はあいつが君の仕事にちょっかいを出しているのを見つけたとき、君のことを心配したのだ。でも俺は何にも様子を知らないだろう。だから俺に判断をつけさせるために話して聞かせろと君に頼むのだ。そして君を強行して呼んだのも実はそのためなんだ。重大事件というのはこれなんだ。あからさまに言えば。ではせめてなぜ僕はあの公爵に気をつけなくてはならないかということだけでもいいから話してくれ。よろしい。それはこうだ。俺は人からよく物を頼まれるのだ。俺はおしゃべりでないというので、俺には安心していろんなことを打ち明けて話してくれる。君だからといってそうベラベラしゃべくるわけにはいかないだろう。だからもし俺がおおよその話をしても、ただあいつがどれほどまでに卑劣感だか想像のつくほどのところで話を切り上げても、それを根掘り葉掘りして聞いてはいけないよ。さあ、君からまず君の話をしたまえ。私たちのことについてマスロボーエフに隠しておくことは少しもないと考えた。ナターシャの事件は秘密なことではなかった。その上、私は彼女にとって幾分かの利益をマスロボーエフから期待することもできたのであった。無論私の話の中で 2,3 の点はできるだけ言わずにおいた。マスロボーエフは話が公爵に関係したところはことさら注意して聞いていた。やたらと私を引き止めて真剣に話し返させるので、私はかなり詳しく彼に話さねばならないことになった。私の話は1時間半ばかりも続いた。その娘さんはなかなか利口者だとマスロボーエフは決めた。公爵を全くは見抜いてないまでも、第一歩から誰を相手にしているということを悟り、一切の関係を断ったことだけでも大したもの